わかない帝国、要は帝国として独立しました。この辺なんだろう、なんだっけ、トカチとかその辺でも、トカチもうちょっと下だよな。そんな詳しくないんだよね。トカチでいいか。はい、どうせこの辺も侵略してくることでしょう。で、まあ、この辺札幌だよね、見りゃわかる。札幌王国。はい、で問題は下だよね。東北さ、一つの国しかないじゃんこれ。これは場所的には福島とも言えるし、宮城とも言えるし、青森とも言えるし、岩手とも言えるんだよね。全部つけとくか。青森、岩手、宮城、福島、あとなんだ、あとなんだっけ、あ、こっち側、いやでも岐連合、これでいいか、ギリギリ入るくらいだけどね。よし、さあ青森、岩手、宮城、福島連合で、ここね、ここどうしようかね。あ、ちょっと増えた。これ千葉にはギリギリ届いてない。千葉はどっちが制圧するかだね。まず東京、東京大学発表します。神奈川、山梨も入ってたよね、多分。山梨、静岡、連合、帝国。いや北海道広すぎやろ。でもこんなもんだよね。山梨、あ、でも愛知余裕で入ってるじゃん。愛知、ちょっと待って、一旦この辺は、なんだろう、阪神、こう、いや、こう、ちょ、何やってんだか。島根入れたくないけど入れるか。あれ、島根と鳥取って島根の方が右で。大島根。島根の異様感やべえ。あ、まあ、いいか。よし、で次この辺は長崎と、あとなんだっけ、何あったよね、もう一個。福岡と長崎の間に1個あったよね、なんだっけ。あ、まずい、ちょ、今なかったことにしてもらえないかな。まあいいや、長崎と、さあ、1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12,47 あった都道府県が、あ、あ、まあまあ、こう、あったあったあった、47あった都道府県が12個になっちゃいました。ああ。はい、スタート。さあ現在一番大きいのは十勝14かな。で2番目が東京、神奈川、山梨、静岡、愛知連合帝国。ここだけ名前長いんだよね。おっと、また稚内がめっちゃ増えてる。稚内15人、十勝と同じぐらいになったね。さあこの3人の中では誰になるかな。札幌も多分王様できたね。はい、札幌できたね。12歳で国になってる。ちょっと私の個人的に応援してる沖縄を見てみましょうかね。あ、沖縄、さて、これが家で、でそれを今見えないんだけど、あ、いたね。この人類、ちっこい人類みたいなのが、まあ戦ってるわけなんだよね。戦ってるっていうか、ここを築き上げてるわけなんだよ。
さあまだ戦いが起きないけど、つまんねえな、早く起きろよ、そのために来たんだよって思った。そこであなたは、いくよ、せーの、はい、あーひどい、やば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 い、